チンで作れるダイエットグラタン。食べ応え抜群豆腐チーズグラタン。まずはボウルに絹豆腐とハーフベーコン2枚と豆乳大さじ3と卵1個とマヨネーズ大さじ1と塩を少々入れて、全体が生地みたいになるようにひたすら混ぜていく。そしたら耐熱皿に流し入れて、ラップをして500ワットに2分半チン。チンしたら上からとろけるチーズと粉チーズを振りかけて、追加で3分チンする。チンできたら取り出して、仕上げにブラックペッパーを振りかけたら完成。混ぜてチンするだけなのにヘルシーにグラタンを楽しめる。ぜひ作ってみてね。